さて、追っ始めるか。ブイヤベース風磯鍋です。久しぶりの海の幸なので腕を振るったつもりでしたが、塩が効きすぎましたか？いや、ちょっと口の中の傷に染みただけだ。いけるぜ、こりゃ。しかしなんだな、その頭。もはや黒い剣士って感じじゃねえよな。ちょびっと白い剣士。ほぼ黒い剣士。勝手に言ってろ。んで、結局どういうとこなんだ、おめえの国ってのは。あえてモーサバ、エルフヘルム、そこは遥か西の海に浮かぶユートピア。花は咲き乱れまくり、鳥は歌いまくり、エルフは踊りまくる、以下同文。エルフヘル。ヘルちゃう、エルフヘルム。おめえみてえのがうじゃうじゃいいんだろ、エルフヘル。私聞いたことあります、お師匠様から。西の海にある伝説の島で、名前はスケリグ島。霊樹の森と同じ狭間に属しているので、海図にも載っておらず、普通の人間にはたどり着くことはできないのだとか。その島ではエルフたちと一緒に多くの魔術師が暮らしているそうです。私も一度この目で見てみたいと思っていました。どうしました？霧に紛れて何か来る。いつもの資料さんたちでしょうか。語符は完璧です。そんなことはありえないはず。このオドは資料よりも霊樹の館を襲った怪物たちに近いです。確かにこの感じは死と来ます。このバカでっけえトカゲは、ドラゴン？違います、これはワニ、異国の動物です。動物に霊を宿らせて作り出した魔導生命体、スカイマよ。誰かが操ってるに違いないわ。小屋を守る陣を張ります。少しの間、時間を稼いでください。今夜は満月、魔術の力が最も発揮されます。ここが聖地でなくても陣を張れるのです。あ、敵が来てるわよ。ここは手分けして当たりましょう。Thank you.
できねえのか。俺は向きだな。俺は魔女のお守りに行ってやるよ。この小屋は安全です。スカイマンの腕を操る術者を探します。いました、海辺の岩陰です。ガッツさん、その体ではまだ大丈夫だ。なまった体をほぐすにはちょうどいい。満月の夜は最も人の心を狂わせる時でもあります。十分に気をつけて。こいつ、クシャンか。よし、ずらかるなら今だ。まだです。術者を探ります。少し時間を。洞窟の中とその先の浜です。中は暗いな。迷子にならねえよ、気をつけろってか。ワニは俺がやる。ガッツは実践をやってくれ。スカイマは肉体を持った存在なので、防壁の効力には限界があります。気をつけて。
その奥は敵の結界で守られています。先に洞窟の中の術者を倒してしまいましょう。今戻る。待って、ガッツさん。何かがそこに。あんな生き物がいるのかよ。オーグルよ、買っていっけぞ。幽体だけならばともかく、私の防壁ではあんな巨大な物体は止められません。くそ、このままじゃ押し切られる。ダメ、いけない。それ以上戦っては。やべえ、このままじゃ。ガッツさん、やべえ、出しまった。あれではまだ傷が。私が引き戻します。はぁ、激強。人間離れしてな。けど逃げつねえ戦いっぷりだな。伝説によれば、狂戦士と呼ばれる者は味方にとっても恐怖の対象だったそうです。近くにあるものは全て敵味方問わず切り伏せたからだと伝えられています。まさかガッツがそれだって言うんじゃ。敵は倒しましたけれど、こちらのことが分かってない。来る、皆さん下がって。おい、まだかよ、シールケ。正気か。ざまあね、結局あいつの言った通りかよ。そうやって自分の中だけでまとまっているとひねた大人になっちゃいますでしょ。そうだったな。そうだぜ。なんだか知んねえけど、こいつの魔法がありゃ正気に戻れんだろ。だったらいいじゃん。あなたはことの重大さが分かっているのですか。一歩間違えばガッツさんの命に関わる。んなのいつものことじゃんよ。やばい目にあったかもしんねえけど、俺らが生きてんもその甲冑のおかげだろ。
私もそう思います。今はできたことに純粋に喜ぶべきです。危ないのは承知の上ですし、こうして全員生き残れたのですから。たく、女子供に寄ってたがって慰められちまうとは立つねえな。ま、今回はそういうことにしておくか。あとほんのわずかで俺は。家ってあれこれ世話焼きまくりで、ガッツのあれなんだっけ、女房みたいだよな。何を言ってるんですか、この猿は。バカバカしい。あまりくだらないことを言ってると燃やしてしまいますよ。母ちゃんみたいって言おうとしたんだけど言っちまった。なんだあれ。セルピコは紋章官でしたので、国や諸侯、騎士団などの紋章は全て頭に入っているのです。すげえなお前、ただの召使いじゃなかったんだ。ただの召使いだったんですね、あなたたちの中では。あえて否定はしませんけど。思い描いてください、今見ていたもののイメージを。これは魔術師になるための初めの一歩です。魔術は呪文や象徴に呼応させてイメージを連鎖することで初めて効力を持つものなのです。ものを具体的にイメージできれば私にも魔法が使えるようになるのですね。